新年明けましておめでとうございます。今年もどうぞよろしくお願いいたします。ということで、新年一発目の動画になるんですけども、今回はね、昨年ちょっと振り返ってみて、昨年買ったもの、1年間で買ったものね、の中で良かったもの、10位から1位までを紹介したいなと思います。それでは早速10位から。第10位。ダダンヘルメット。いや、何のということで、マルシンヘルメットね、唯一の今回新品になります。新品がランクインしています。マルシンヘルメットって安いヘルメット、よく昔からあるヘルメット、これ9000円ぐらいで買ったんですけども、この頬のところのクッションとか非常に肉厚で弾力性があります。で、頭のところもね、結構ウレタンが入ってるんで、すごいフィットしてホールドしてくれるっていうところで、今回コスパが非常にいいのでね、ランクインしました。9000円っていうと結構ここら辺薄っぺらいのが多いんだけども、なかなか被ってて気持ちがいいヘルメットになりますね。頭のサイズによりますんで、ちゃんと入る人入らない人出てきちゃうと思いますけども、私にはぴったりあったというところですね。難点なのはこのエアインテーク、全く涼しくないというねところですね。でもここを除いたとしても9000円で普段使いするんだったらこれで全然困らないっていうところですね。はい。第9位。グランドセフトオート5ジャンク品。これね、ハードオフで110円で買ってきたんですよ。で、ジャンク品なんで読み込めないんですけどもね、読み込めなかったんですけども、その理由が、ここに傷あるよね、傷。この傷がね、すごい深くて読み込めませんでした。で、どうしたかっていうと、アルコールでね、必死に磨きました。すっげえ磨きました。そしたらね、読み込めるようになった。アルコールだったと思うな。研磨剤は使わなかったと思うんだよね。研磨剤使っちゃうと逆に悪いような気もするから、アルコールとかでなんか磨いてあげるのがいいんじゃないかな。それでもダメな場合もあるだろうけどもね。で、これのね、4を持ってるんですけども、いろんな悪事がね、できて、すごい楽しいんですよね。夜な夜ないろんな車盗んで走り回ってたりするんで、非常に楽しんでいます。はい。第8位。スティールシリーズ Apex9 TKL ゲーミングキーボードですね。ジャンク品になります。1201円送料込みで購入してきました。ジャンク品って言っても実はこれジャンク詐欺にあってね、普通に動いちゃったんですけども、ジャンク品で購入したけども普通に動いちゃったと。で、これがなんで8位に入ったかなんですけども、もう一重にね、打鍵感がほんと気持ちいい。ちょっと触っただけで反応してくれるし、程よい反発力とすごいスムースな動きね。すごいスムースですっごい気持ちいいんですよ、打ってると。で、もともと使ってたのがこのキークロンの K2 なんだけども、これもいいんだけども、こっちはね、メカニカルキーボード、機械式のスイッチが入ってるんだけども、こっちはオプティカルスイッチ、ラピッドトリガーが入っていますね。で、これが非常に気持ちよくってランクインしました。日本語配列でエンターが縦長とかバックスペースが小さいとか、指の置き位置がね、左の方に行ってるっていうところでちょっと気持ち悪いところはあるんだけど、慣れるかなということでこれ使っています。メインパソコンでね、今使っています。当分使っていきたいと思っているので8位に入りました。第7位。ベッセル電光ドライバー200円。これはジモティーで買った中古品ですね。200円で購入してきました。こいつがなんでランクインしたかっていうと、この先端形状ね、すごいネジに合うんですよ。他にいろんなドライバー持ってるんですけども、このシャープ2のネジかなにぴったし合うので、使っててすごい気持ちいいし、舐めらないし。っていうことでこれですね。こいつ200円で購入したんだけども、普通に Amazon で350円で売ってるんだよね。なので、中古で買う必要もなかったかみたいなところで、ちょっと上位にランクインはしませんでした。でも、
もうなんかバラすときはね、こいつを結構頻繁に使ってるんで、まあ物としてはすごいいいものかなと思っています。第6位。マンフロットの三脚ですね。055XPR0B っていう三脚と、サンウェイ雲台 808RC4 っていうやつ。これが1210円で、送料込みでね、購入してきました。で、こいつ何がいいってね、足が邪魔にならないんですよ。これもマンフロットなんだけども、B フリーっていうね、トラベル三脚を使ってたんですけども、この三角の角度がね、広くてね、邪魔だったんですよね。なので、どうにかしたいなーって思ってたところ、こいつ、見てこのコンパクトさ。すごいコンパクトでしょ。こう、机の角とかにこう置いてもね、フィットするんですよ。ここの雲台はね、ちょっとクイックシュが合わなかったんで、雲台の上に雲台を乗っけるっていう荒技やってるけども、使い勝手いいですよ。これ簡単に動くし、固定もね、しっかり固定できるんで。ということで、これが第6位になります。はい、第5位はね、2つあります。1つは、このリリーフのマルチホビーグラインダー MHG075。これが送料込みで3190円。これジャンプ品じゃないんだけどね。もう一つがエアコンプレッサーですね。ミナトワークスのエアコンプレッサー、CP81SI、まあ8リッターのね、タンク容量のエアコンプレッサーになるんですけども、そちらが同率で入っています。何がいいって、いろんなことができるっていうところ。砥石とかで、まあ金属のバリとかね、いろんなもの削れるんで、手で持つグラインダーよりは、この卓上グラインダーの方が使い勝手がいいかなって感じてます。で、こっちバフですね。金属の磨き込みとかね、錆びたやつをこれでキラキラにするなんていうのもできちゃったりするんで、すごい重宝しています。エアコンプレッサーの方なんだけども、エアコンプレッサーの方はね、これ使い道が限られるんで二の足踏んでたんですけども、送料込みでね6500円で購入できそうだったんで購入しちゃいました。使う用途なんだけども、ほこり飛ばしっていうよりはどっちかっていうとね、水気を切る用途に使っています。例えば家電製品のケースを洗うケースって皆さんあると思うんですよ。いろいろ清掃したりするとね、分解して洗った後に水がね、こういうリブとかに残っちゃうんですよね。細かいリブがこういろいろ中央に走ってると思うんですけども、そこに残っちゃう。でそれをエアで吹き飛ばすっていうのに活躍してます。でエアで吹き飛ばすとね、一瞬で乾いちゃうのでね、非常に乾かしやすくなって便利になりましたと。それとエアタッカーこういうのもね買ったんですよ。エアでホチキスみたいな強力なやつをね、パスパスパスって打っていくやつですね。こいつでバイクのシートとか張り替えとかできちゃうんで、こういうのを使うとね、さらにエアコンプレッサー便利に感じるんじゃないかなと思っています。第4位、エイゾン EV2750WQHD の27インチのモニターになります。これ見てください。ビビるよね、この映像の綺麗さ。これジャンク品で購入したんですけども、3140円送料込みで、いやほとんど送料かな。ほとんど送料になっちゃうんだけども、ジャンク品で購入しました。最初は電源つかなかったんですけども、修理をして電源つくようになりましたと。映像のモニターだけあってね、色合いが非常に黒がすごい鮮明だったり、他のモニターと全然違いますね。これで動画編集をちょっとメインパソコンでやってるんですけども、いい。もうこれはね、実際に使ってみないと分かんないと思います。映像のモニターね。これ修理したばっかりなんで、もうちょっと使い込んでね、さらに良さは出てくると思うんですけども、そこを期待して第4位。第3位。ブルーのイエティですね。シルバーです。送料込みで4111円。これもジャンク品ですね。修理をして動くようにさせたんですけども、音がいいっすね。今までカメラに直接録音してたんですけども、OBS にね入力を切り替えてからさらに音質が良くなった感じがします。本当にクリアで鮮明な音、あとホワイトノイズがねやっぱ少ないのですごい重宝してます。モードもいろいろ選べてね、両方向から音を取得できるとか、全域から音を取得できるとか、ステレオで収録できるとかね、いろいろ選べるんでいいと思います。形も可愛いしね。第2位、ロジクール MX Anywhere 2 1030円送料込みジャンク品ですね。
起動しなかったかスイッチがダメだったかだったと思うんですけども、去年の初め1月頃に購入してすごい感動したんですね。感動して初代と一番最新のね Anywhere 3を買ってしまったっていう感じなんですけども、これが一番好きですね。会社でも使ってるんですけども、高速スクロール、常に高速スクロールにしといて使ってます。持ち運びがいいしね、適度な重さとで充電して使えるんで、3になっちゃうとね、これがスイッチで切り替えられないんですよね。こう勢いをつけて回さないと高速スクロールにならないんで、常に高速スクロールで使いたい場合はこっちをおすすめします。初代はね Bluetooth 接続じゃないので、 Bluetooth 接続のこの Anywhere 2、これが一番気に入ってるというところですね。はい、第1位、発光のハンダゴテステーション942になります。私ジャンク修理やっているんで、ハンダはね切っても切り離せないということで、いい道具を欲しかったんですね。で、今年こちらを購入してきました。1位になった理由はですね、これを使ってハンダが上手くなったからです。やっぱハンダゴテいいのを使うとね、ハンダの技術が上がりますね。で、いいところなんですけども、主なところ4つですね、あります。1つ目が小手先の温度。この温度ね、小手先の温度が上がる速度が非常に速いです。ちょっと試してみましょうか。今430度に設定してますので、スイッチオンから上がる時間を測定してみたいと思います。スイッチオン。1、2、3、4、5、6、7、8、9、9秒ですね。430度になるまで9秒かかりました。今まで使っていた FX600、これも温度の上がる速度速いって言われてたけども、それでもね30秒ぐらいかかってたと思うんですよね。それが10秒を切るというところで、素晴らしいなと思っています。2点目ですね。この温度設定もね、これ1度ずつ設定できるんで、すごい細かく設定できるっていうのが利点かと思います。で、表示が常にされるっていうのがいいですね。それと、小手先とこの温度がね、違うことがあるんですね。ばらつきがあるというか、その場合は、オフセット設定して、補正することができるんですね。この表示を。小手先の温度を測定してね、本当に合ってるかな、正しい数値がここに表示できるっていうのがいいですね。これによって、温度ちょっと低すぎるなとか、高すぎるなっていうのが一目でわかるっていうのがいいです。3つ目、このね、小手先が交換しやすいんですよ。ここに引き抜いて、で、ボッてやって、これでもう交換完了なんですね。シチュエーションに合わせて小手先を変えられるんで、これもやっぱハンダ技術が上手くなる理由かもしれないです。適切なところに適切な小手先を使えるっていうのがいいのかなと思いますね。で、4点目、これ結構重要だと思うんだけども、ここのコード結構細くて柔らかいんですよ。すごいくにゃくにゃ。この FX600 だと結構コードが硬いんですけども、すごい柔らかい。それと小手、これが細いですね。何を言いたいかっていうと、握りやすくて柔らかいんで自由に動かせるっていうところですね。反対向きでつけるとかね、そういうのも簡単にできちゃう。ハンダ技術の向上には欠かせないところかな。ということで、この箱94にね、大変良かったもの第1に輝きましたが、中古でいくらだったっけな ?4000 円ぐらいかな、送料込み。中古嫌だなっていう方はね、ちょっと高いですけども、新品発光とかグッドとかね、5万6万でこういうハンダステーションが売ってると思います。ぜひね、買ってもらった方がいいと思います。それだけの価値はあるかなと。FX600 とかも6000円から1万円ぐらいで売ってるけども、これ買うんだったらちょっと頑張ってお金出してね、ハンダステーション買った方がいいと思います。で、新しいやつはね、これよりもっと高性能だったり扱いやすかったりすると思うので、ぜひ皆さんそういうのを使ってもらった方がいいかなと思います。はい、すごい駆け足でね紹介してきちゃって、詳細まではね説明しなかったんですけども、いかがでしたでしょうか。新品じゃなくてね、格安で買える中古品、こんなのをランキング形式にして紹介してもいいかなと思ったので、今回このような形を取りました。もしヤフオクとかね、ジモティーとかフリマとかね、そういうので買う機会があったらね、ぜひ参考にしてもらえばいいかなと思います。はい、それでは本日は以上。